どうしてもその抑えきれなくなった感情とかを爆発してしまうとか、コントロールできないっていう人に対しての一つの解決法として、フィードバックをできるような環境を作るっていうのがすごい大事かなと思うんですよね。なるほど。この番組は日本のメンタルコーチ業界を盛り上げよう、そして日本に正しいメンタルトレーニングを普及して日本のパフォーマンスを最大限に増やそうという理念のもと、現役メンタルコーチが立ち上げた日本メンタルコーチ連盟公認の番組です。メンタルコーチ業界のことやメンタルとの正しい向き合い方について、毎週月曜日に役立つ情報を発信していきます。おはようございます。おはようございます。はい、おはようございます。今日は週刊メンタルコーチ12回目ということでやっていきたいなと思います。お願いします。はい、お願いします。お願いします。はい、早速、今日のテーマからいきますか。そうですね。はい、今日のテーマはですね、はいはい、まあ、日頃最近よく相談されるテーマがありまして、これスポーツ指導者の方だったり、まあ、親御さんからの質問多いんですけど、なるほど。感情的になってしまう出来事があったときに、まあ、その感情をこうどうコントロールしていけばいいのかっていう、例えば、まあ、スポーツ指導者であれば、試合中に、選手がちょっと許せないこう言動があったとか、まあ、そういう時にこう感情が沸点に達してしまった時に、やっぱりこう自分を抑えられなくなって、自分自身もそこで暴言的なものを発してしまったりとか、自分が意図してないようなその言動をついてしまうみたいな、ちょっと感情に支配されてしまうみたいなことって、まあ誰でもあると思うんですよね。まあ親御さんもそうですよね。こう忙しい時に、少しイライラしてる時に、子供がちょっとこうね、ルールを守らなかったりとか、自分勝手な行動したときに感情的になってしまって、こう本当は言いたくないような言葉を言ってしまうとかっていう、そのようにこう感情的になってしまった時の、まあ、感情の対処についてですね、今日扱っていきたいなと思います。感情の対処ですね。その感情で支配された時の、まあ、コントロールするというかってことですね。そうですね。面白い。よくありますよね。やっぱそういう現場って見てても支配されてる人とか。そうですよね。今田コーチはね、こうスポーツチーム、サッカーチーム持ってて、こう現場にもよく行かれると思うんですけどね。試合会場であったりとか。で、自分自身以外の指導者の、コーチング、指導の現場ってよく見ると思うんですけど、その感情をコントロールできてないなっていう指導者とか、できてるなって指導者とか見てきてると思うんですけど、いかがですか？いや、実際ね、やっぱめちゃくちゃ多いと思いますよ。感情にコントロールされ。同じように選手がまだこう、感情にコントロールされて喜怒哀楽するのは、まだわかるとしてもですね。そうですね。指導者親がそこまでこう、喜怒哀楽、まあ、応援する側で熱くなるのはいいけども、ここそんなに怒った方がいいのかなとか、そこまで選手をここで動かし、そのコントロールされた状態で動くのかなっていうのは疑問マークがめちゃくちゃやっぱりありますよね。それぐらい、だから需要としてはあるのかなってありますよね。ついついなってしまうんだよねっていう。そうですよね。客観的に見ると、あそこまで厳しく言わなくていいんじゃないみたいな。そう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 。こと、たくさんありますよね。あります。これって実際何が、その指導者とか親御さんの中で怒ってるんですかね。一つは、よくその指導者も親もそうなんですけど、ついついなりがちなのは、その例えば試合とかに入った時に、たかも自分が試合の中でやってる風になっているっていうことですよね。同化しすぎというか。同化ですね。はい。結局その、まあ、前のその戦略談義でも言葉が出たんですけど、アスリートセンタードってあるじゃないですか。アスリートセンタード、はい、やってるのは実際選手しかやってないはずなのに、気づいたら自分たちも
バーチャルの中でやっているみたいなですね。そういうことですね。そうそうそう。その主人公に自分もちょっと入り込んで、そうです、そうです。自分もプレイヤーになっているような感覚に陥ると。そうです、そうです。要するにコントローラーをあたかも持って動かしているかのように自分も一緒にこう画面見てやっているみたいなですね。なるほど、なるほど。それも、その表現面白いですね。だからうまくできなくて、もうムカついてコントローラーをこう壁とかに投げつけるみたいな、多分そんなイメージだと思います。それすごいわかるな。これ大げさじゃなくて本当そうですね。ある意味自分の支配下にあるみたいな。そうです。そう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 。選手子供が、だからその選手子供が自分の思い通りに自分の理想と全くそこの理想にそぐわなかった時に、イライラしてしまったり、こうね、感情が抑えられなくなる。そうですね。もういわゆる感情移入をしすぎというかですね。感情移入という、そうそう、自分もその中に入りすぎっていう感じですよね。池口はどうですか？から見て、選手たちの試合をね、選手側としても結構ほらやってきたじゃないですか。まだ選手がやっぱり、その、本当に例えばサッカーだったら、その試合中にも全力出して、体力もきつい中で感情が抑えにくくなるっていうのはある意味仕方ないと思うんですけど、これやっぱりその親御さんとかコーチっていうのは客観的な立場なので、これっていうのはその本当に今田コーチ言われたように、やっぱ自分のその支配下に置いてるっていうか、本当に自分がゲームをやってて、その画面上で自分がそのコントローラーでその選手を動かしているような感覚になると、確かにその感情って動かしにくいなって思うんですよね。そうですよね。ただ本当なんですかね、こう、スラムダンクの、安西先生じゃないですけど、本当にこう客観的に一喜一憂せずに、もちろん経験からそうなっていくっていうのもあると思うんですよね。ああやってこう本当に客観的にそのね、動じずに、的確にそのプレーを見ていくことができる人もいらっしゃると思うんですよね。はいはいはい。先ほどのちょっと続きで今田コーチに聞きたいんですけど、逆にそうやってこう全く感情的にならずに、こういろんな、試合で、他のコーチが起こるような出来事が起きたとしても冷静に自分を保ってる指導者っていると思うんですけど、そういう人の中ではどんなことが起きてるんですかね。やっぱりその僕も実際以前は、やっぱそういう、こう感情的になるところもあったんですけど、やっぱその変わってきた原因っていうのは、その見方が変わったっていうのはあると思います、選手。見方。見方ですね。見方とか、うん、目の前の結果じゃなくて、長期的な成長っていう、本当のその結果よりもその人の成長を見ようとかですね。なるほど、なるほど。結果より成長ね、そう、成長目線で見ると、その試合の中でも、あ、これができるようになったやんっていう、こう褒めることもたくさんあるので。その試合の中でどう成長させようかなっていうマインドに変わっていくと、やっぱすごくいろいろ変わってきたなっていうのはありますよね。なるほど、なるほど。結果じゃなくて成長のところを見ていくっていうようにする。で、例えば、その、なんすかね、こう、多分聞いてる、もし指導者の人とかが聞いてたら、いや、今日の試合勝たなきゃいけないとか、結果にこだわらなきゃいけないっていう考え方の方も絶対いると思うんですよ。はいはいはい。成長大事なのはわかるけど、やっぱり結果も大事だよねっていう。はい。で、そこに例えばアプローチできてない選手がいるときに、そこに対してやっぱりどうしても腹が立ってしまうんだよとか、もうあると思うんですよ。ありますね。そういう方に対してはいかがですかね。そこに関しては、結局、コーチのやり方にもあると思うんですけど、あえて怒ってそこにガッとこう緊張感を保たせるっていうのもあるし、そこを感情にコントロールされた上でではなくてですね。なるほど、なるほど。もし緩んでるであれば、今の状態で本当に目標達成ができるのかっていう問いかけをしながら、ちょっと怒り気味な感じでもいいと思うんですよね。あえて緊張感を高めるんであれば。
結局そこの目標達成に向かった行動をどれだけ引き出せるかっていうのは指導者であったりとかメンタルコーチも重要だと思うので、うん、そこに対してまあコーチングだけに限らず、例えばまあ必要であればティーチングも必要だし、うんうん、でティーチングっていうのは一つの、例えばチームだったらルール、ゲームモデルとかルールが必ずあると思うので、うんうん、チームはなどういう戦い方するんだったとか、ゲームモデルのこう話をしてこれやろうよっていうことをしっかり指示命令をしっかりした上で引き出すっていう、うんうん、うまくそのティーチングとコーチングを使い分けてコントロールしていくことも重要なのかなっていうのはありますよね。あらかじめその準備をした状態で、まあ、ある意味こう準備がコーチも本当に大事でっていうところですかね。そうですね、結局勝たないといけない試合で勝てなくなったのはその前の準備の問題があるだろうし、うん、で現場で、まあ、もちろん2割、ね、いろんなことが起きるので、その2割の中でもう1回、ね、ハーフタイムとかいろんな采配でコントロールしていくっていうこともあるんですけど、まあ、そこを、うんうん、まあ選手自身がコントロールできないので、いろんな戦略戦術を考えながら采配しながらとか、うんうんうん、目標設定をしたりとかっていう、はい、ちょっと立体的なところからなんかこう全体を見ていくと変わってくるのかなっていうのはありますよね。だからそれができるためには自分のメンタルをそういう怒りにコントロールされないで、本当にこう常に客観視した状態でものを見ないといけないっていうマインドを持つことがとっても重要かなっていうのはあるんですけど、うん、そういうことですね。ははは、うん、なるほどですね。まあ自分にもっと矢印を向けて、うん、他責にするともうね、例えば選手が、理想のプレーをできない、練習でやってきたことができない、あいつはダメだって他責にするとね、やっぱ感情って多分こう暴れ出すっていうか、うん、それもちゃんとこう準備できてないとか指導できてない自分の責任もあるんじゃないかみたいなマインドも大事っていうことでもあるんですよね。うん、めちゃくちゃやっぱり重要だと思うんですよね。その多分喧嘩、うん、僕もよくそのチームに喧嘩をしなさいって言うんですけど、うんうん、喧嘩をした時にお互いの言い分を言い合って、お互い、じゃあ、あなたはこうだったか、こうしたいんだった、じゃあ俺はこの辺するよっていう、お互いのいいところをもっと言えるようにした方がいいからですね。うん、お前が悪い、お前が悪いで言い合うんじゃなくて、俺も悪い、お前も悪いっていうのが分かって、なるほどなるほど。やってた方がもっと多分、いいアイデアというか前に進むと思うんですよね。ああ、お互い様だったよねっていうところですね。そうです、そうです。確かに。だからその自責のマインドっていうのはめちゃくちゃ大事。それは指導者も親もそうだし、選手自身ももちろんそうだしっていう。そうですね。確かにね。じゃあそのためにはその親御さん、コーチ自身がやっぱり、あ、子供がこうなってないのは自分の責任もあるなっていう。自責のマインドも大事なんじゃないかっていうことですね。うん、うんうん、ですね。その動いてない選手を見て選手が悪いとかじゃなくて、あ、自分たちの関わり方とか指導に何か問題があったんじゃないのかなっていうところに気づくこともとても重要ですよね。うんうん、ちょっと1点いいですか、僕の、はい、そのどうしてもその抑えきれなくなった感情とかを爆発してしまうとか、コントロールできないっていう人に対しての一つの解決法として、フィードバック、フィードバックをできるような環境を作るっていうのがすごい大事かなと思うんですよね。なるほど。要は自分を客観的に、客観視っていうね、今のコーチからも声出て、言葉ありましたけど、客観的に自分がどんな発言をして、どんな振る舞いをしているかっていう、フィードバックをしてくれるような環境を作るっていう。そう。もう本当に例えば、まあ、なかなかできないと思うんですけど、スマホ、ね、スマホとかビデオで自分の立ち振る舞いを撮れるような、ね、自分を撮影するような状況にしておくとか、あとは、アシスタントコーチに今日の自分がどうだったかを後で教えてっていうふうに、そのフィードバックをしてもらえるような環境を作っておくとか、やっぱ人から見られてる、そしてそれが後から自分の情報に返ってくるっていう意識があったら、結構その自分の立ち振る舞いって考えるんですよね。これも僕らがこう今ね、ポッドキャスト撮ってるのも、やっぱり後で、ね、当然視聴者の方に聞いていただくし、そう自分でももちろん聞くっていうフィードバックのその環境があるから、やっぱり準備もするし、学習もするし、当然ここで感情をコントロールして、
ね、そのありたい自分を出そうとは努力はするわけなんで、サッカーの本田圭佑がそのもう本当に自分は家の中にいても右上右斜め上にカメラがあると思って振る舞う、はいはいはい、理想の自分を振る舞う、常にもう、家にいても髪の毛をセットするらしいんですよ。寝る前に髪の毛セットするらしいんですよ。へえ。で、常に理想の自分であるっていう、そのセルフモニタリングっていう、自分をモニタリングしているような状態を作っていく、うん、それでどうありたいかっていう自分から、そうなんですかね、こう自分を見るじゃないですけど、どうありたいかっていうところでいいですね。そしてフィードバック、フィードバック面白いですね。なるほど。なんか戦略談義の中でも出てきたんですけどね、うん、こうアルゼンチンの指導環境っていうのはそうやって、うんうん、若いコーチを、はいはいはい、そのあったあった、そうおじいちゃんコーチがフィードバックをしてくれるような仕組みがあって、うんうん、あの振る舞い、あの言葉は良くなかったぞっていう、こうね、経験あるコーチからフィードバックをちゃんとしてもらえるっていう、なかなかそういう環境って、ね、日本では聞かないんで、ないですね。コーチ、そうっす、コーチ先生、親、ね、こう、誰かからフィードバックされて、なかなかないじゃないですか。はい。うん。もちろんそれを求めようとしない文化もあったりはするんですけど。そうですね、求め、ね、そうそうそう。ちょっと怖いですもんね。怖いって言えば怖い。そうそうそう。でもやっぱりその今ね、一期コーチが言ったフィードバックをしてもらって、自分の癖というか習慣を気づくと、次会った時に、うん、ああ、そういえば自分こういうのことあったよなって気づければ、コントロールできたりするからですね。うんうんうん。まあそういう部分ではフィードバックを常にもらう。まあ自分をもっとこう、向上させたいっていう、マインドを持ちながらやるっていうのはすごく重要ですよね。そうですよね。はは、うん、そう、フィードバックは本当に最近、周りでも思いましたね。すごくね、やっぱり、めちゃくちゃレベルの高いコーチであればあるほどフィードバックをいろんな人に求めます。求めですね。すごいなと思って、こんな、例えば、ちょっと話それますけど、うん、あの、フットサルのスペインのトップリーグで、プロリーグでずっとやってたコーチが、うんうん、昔僕がやったアマチュアのクラブでトレーニングしに来てくれてて、うんうんうん、トレーニングが終わったら、必ず僕にどうだった今日の僕のトレーニングとか、うん、選手にどうだった今日のトレーニングっていうのを聞くんですよね。なるほど、なるほど。で、トレーニングの内容を含めて、理解度も含めてフィードバックもらって、この辺が分からなかったんであれば、自分の教え方が良くなかった。じゃあ次はもっと良くしようっていう、そのマインドを持ってる、もう超、僕からしたらトップのプロコーチなんですけど、うん、常にそういうフィードバックを求める姿勢っていうのは、あ、これが本当のプロなんだなっていうのを、思いましたもんね、本当に。そういうことですね。うん、はあ、はあ、うん、それを常にね、当たり前のようにこうルーティンとしてされていくっていう、そうですね、そのコーチのマインドとして本当に大切にされているような、ね、ものがあるんでしょうね、うん、それがね、先ほど言った本田圭佑選手の常にモニタリングをするっていうところと同じような感じかもしれないし、うん、確かに確かに、やっぱトップにいる人っていうのはやっぱそのマインドとかっていうのはすごく高いですよね。常にフィードバックを求めて、自分を向上させようとか、最初にケコーチが言った、どうありたいかっていうのを常に自分に問いかけている選手、コーチとかですね。うん、ちょっと話が逸れてしまいましたが、ちょっとじゃあ最後戻しましょうか。ちょっと、今日のテーマは、感情的になった時にどうしたらいいのか。まあ、いろいろ精神許せない言動とかあった時に、リラックスしてしまったりとか、まあ、コーチがですね、親が。で、その時に、まあ、どういうふうにやっていったらいいのかというところなんですけど。うんうん。まあ、今田コーチとしては、うん、一言で言うと、何が大事でしたか、うん、感情的になった時どうしたらいいのか。一言で言うと、うんうん、まあ、客観的にものを見るっていうことですね。例えば指導者、コーチであればですね。うん。その選手自身に感情を移入して一緒に戦わない。あはは。要するにそのコントローラーにはならないというところの目線で、見ていく、うん。まあ成長目線とかってそういう部分で、ちょっと追っていくと感情的にならないっていうのは一つあるのかなっていうところですね。なるほど、なるほど。うん、選手たちを、
客観的に見てあげる、成長マインドで見てあげるっていうことですね。そしてもう一つが、はい、最後に大輝コーチ。そうです。自分自身も客観的に見るという、うんうんうん、選手の、今田コーチは選手をっていうことでしたけど、まあ、僕の場合は、自分自身をそうやってセルフモニタリング、客観的に見るっていう視点が大事なんじゃないかと、そういうところでした。はい、ということで、こういう答えで、だいぶ少しはヒントになったかなというふうにも思いますけども。そうですね。うん、ぜひ参考にしてもらえたら嬉しいですね。はい。はい。ということで、今日は12回目の週刊メンタルコーチでした。はい、どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。今回のポッドキャストはいかがでしたか？番組では質問をお待ちしております。ウェブサイト日本メンタルコーチ連盟にある週刊メンタルコーチ番組質問フォームからお送りください。また週刊メンタルコーチはポッドキャスト、YouTube にて配信しております。チャンネル登録していただくと最新のアップロード情報が届きますので、ご興味ある方はチャンネル登録よろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。